スノーマン渡辺翔太、同性同盟の楽天ルーキー初勝利祝福、ぜひ関係性を築いて、始球式を。スノーマンが10日、初の4大ドームツアーの東京ドーム初日公演を開催した。念願の東京ドーム初単独ライブの喜びと感謝をかみしめつつ、熱気あふれるパフォーマンスで、ファン5万5000人を魅了した。開演前の取材では、プロ野球、 楽天のドラフト3位ルーキー渡辺翔太投手22が前日9日にプロ初勝利を挙げたことを受けて同性同盟の渡辺翔太30が喜びの心境を明かした。昨日ニュースで知りました。入場曲が DD なんですよね。おめでとうございますっていう気持ちですと笑顔で祝福。ぜひ関係性を築いて始球式とかをお願いします。 とアピールしていた。